ここにいる人たちは毎日が幸せ。でもね、なんか、いや俺もね、ここにおるやつらは全員ニートで、なんか、そう、絶対働いてないと思ってたっちゃうけど、マジで多分意外と働いてるぞ、ここのやつら。俺ね、最近ね、なんかね、もしかしたらがね、やっぱ多分そうだわにね、疑惑が結構確信に変わったんやけど、多分こいつらちゃんと働いとんのよ、なんだかんだ。で、そう、その中によるげ厳選されたニートが、そうそう、厳選されたニートの声がでかすぎて、働いとるやつが埋もれと、マジで。いや、そう、ただここにおるやつらのニートの声がでかすぎるんよ。やけん、みんなニートと俺は勘違いしとったけど、多分ちゃ7割は働いとっちゃう。でも残りの3割の声がでかすぎ、ああ俺ニートボーンって声がクソでか、爆音具みたいなニートが3割紛れとうけん、あの爆音具以外の働いと7割の声がかき消えとんよ。最高です、俺はどっちも大好き。めちゃくちゃいい。声でかいぐらいがちょうどいいよ。ノイジーマイノリティですね。わかりやすくていいです。そっか、学生もおるんか。そうか、そうか。確かに、確かに。だって、普通にパパとかおるもんな。子供がとか、娘がとかもいるから、ママとかさ、おるやん。でもやっぱ、ちゃんと無職もおるのがいい。ちゃんとした、もう、生っ粋のニートも紛れとおけ、ほら、楽しいんよ、ここが。みんな働いてるんですか。あ、足を外されてるやん。みんなニートと思ってたやつが今裏切られてるよ。ごめんな。なんだかんだ別に俺も働いてはいるからな。この仕事の話やめような。ごめんな。嫌な気持ちになっちゃうな。すまんな。大丈夫大丈夫。俺は仕事をしてないやつのことを下には見ない。大丈夫。全然いいと思う。人生は自分だけのものなんだから。人にやるな。人に言われて自分の人生を曲げるんじゃねえ。おめえはおめえの人生を貫けばいい。お前の人生なんだから。そう、好きに生きた方がいいよ。あ、もう親のエゴで生まれてきてんだから、親が産みたかったけん産んでるんだから、そう、大丈夫、お前が好きな人生を歩むべき。完全にそう。濱家お前敏感すぎるって。濱家で言うな。何や。おー、そういうところが好きやん。いや、嘘ではないぞ。俺別に心からそう思ってるよ。だってお前らが働こうが働かんねえか、俺関係ないよ。マジでいいよ。全然俺楽しく話せとうけん。バカにしてるんだ。いや、してない。本当にしてない。本当にしてないって。いや、本当に大丈夫だぞ。だって本当に俺に1ミリも害ないんだから。で、俺はお前らといつでも楽しく喋れるけん。俺は好きよ。繊細じゃねえか。ごめんな。すまんな、嫌な気持ちにさせちゃったな。俺は傷口に砂糖塗ってるつもりやったんやけど、やっぱ傷には何塗られても痛いんやな。すまんな、塩は塗ってないつもりやったんよ。俺はこうなんかどっちかっていうと傷口に砂糖をこう塗ってあげとう気持ちやったけど、まあ、傷口はやっぱ痛えわな、何されてもな。そうだよな、すまんな。